新型コロナの感染が広がる中、密を避けられるとしてアウトドアがブームになっています。そんな中、香川県の企業がキャンプなどで使える焚き火台を製作し、売り上げを伸ばしています。異業種からの参入です。鉄を切断し、溶接して製品を作ります。丸亀市など3カ所に工場を持つ公営企画です。この工場で作っているのはキャンプなどで使う焚き火台、名前は焚き火イキャンです。7万円以上しますが、生産が追いつかない売れ行きです。社長の森山さんが自分の趣味のため製作したのがきっかけでした。キャンプ場で使ってますと、これどこで売ってるのとかいうことを聞かれまして、じゃあ作ってお分けしましょうかというところから、まあ商売にしようかなというところが始まりました。焚き火台用の鉄を加工しているこの機械、もともとはですね、船の部品を作っているものでした。こちらの企業、実は造船関係の仕事が本業です。船の部品の製造や修理を行っていますが、造船業の不況とコロナの影響で売り上げは激減しています。一方で、加工技術を生かして立ち上げた新たなブランド、ジ・アイアンフィールドギアの去年の売り上げは前の年の8倍の8000万円に上ります。もう一つの人気商品が、わずか8ミリほどの鉄の板を組み立てると焚き火台になる焚き火板です。焚き火をしても歪まないような焚き火台を作るというのは技術だと思ってます。鉄板を扱うっていうところから言うと、同じ共通なので。コロナの感染が広がる中、密を避けられるアウトドアがブームとなり、大手販売店からも引き合いが相次いでいます。鉄の加工の技術を使った商品は18種類に増えました。そこは考え方一つだと思ってます。少しちょっと本業がコロナ等でですね、暇にもなったので、その技術をですね、違う方面でアイデアを加えて考えるとですね、いろんなものができると思ってます。可能性は広がる。そうですね、かなり広がると思ってます。新型コロナによるピンチをアイデアと培った技術で乗り越えようとしています。造船業の盛んな香川初のアウトドアブランドです。